はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。11月23日祝日、NHK スクランブルデモ、イコール解体デモ開催いたします。渋谷でやります。詳細は動画説明欄、もっと見るをクリックして、ご覧ください。来てねーということで、11月20日投票日の千葉県松戸市議選に日本改革党から千田隆が立候補いたしました。松戸市の外国人生活保護率や、外国人国保税滞納率、滞納件数、生活保護件数などを暴きたい人は千田にご投票よろしくお願いいたします。これは議員になりますと議員調査権っていうのが使えるようになりまして、こういうのを暴けるようになります。一般の人はですね、役所行って、窓口行って、この数字教えてくんない?って言っても、教えてくれません。議員になれば、その地区で、調査権、行政調査権を手に入れられて、こういう数字を暴きます。で、暴いて暴きまくって、喋りまくって、拡散しまくる、ということを、できますので、そういうのに、ご興味のある市民の方は、千田にご投票よろしくお願いいたします。今日のポスター貼りに多くの方にご協力いただきました。誠にありがとうございました。後半にわか雨みたいなのちょっと降りましたけれども、おおむね、晴れて、できました。私もそのポスター貼りチームの一員としてやったんですけれども、今非常に疲労困憊しております。さっき帰ってきたとこね。ツイッター社全世界で3800人、7500人中を解雇したと判明。解雇率 50.7%。 日本支社ツイッタージャパンは270人中200人を解雇し、オフィスを完全閉鎖。解雇率は74.1%。 4人に3人が解雇された。必要な人材は4人に1人しかいなかったってことですね。これ全世界平均の解雇率から比べると日本支社多いな、おい、いらねえやつっていう感じですね。他の支社より無駄飯食いが大量にいたようで、残り70人も解雇対象かどうか精査中だって。今後解雇が増える可能性もありよりのありだそうであります。あらら、ネットの反応です。70人も残したの。コードかけるやつは残した。ツイッタージャパンで仕事してたやつは10人中3人以下だったってこと。それどころか 74.1% ですから、まあまあ4人に1人しかちゃんと仕事してなかったってことですよね。全従業員の半分が無駄飯ぐらいってシャレにならんな。これは世界中平均でね、日本支社だけで300人近くて、そんなに仕事あったのか、あそこ、呆れる声多数でした。去年末のツイッター社の赤字は約290億円だそうであります。それをですね、解雇された3800で割ると763万円。どうなんだろうな。ツイッター社員の平均給与はわかんないですけど、763万円より高くない?多分。外資系ってさ、いつ首切られるかわかんない。代わりに高いんだよね。賞与がね、賞与っていうか報酬が、763万では効かないと思うな。ですんで、つまり、3800人の無駄飯ぐらいを削除して、290億円以上の、赤字額以上の人件費を、節約できた。黒字化が見込める体質になったんではないか。まあ、平均給料が763万円より高ければという話ですけど、6兆円でイーロン・マスクはツイッターを買ったそうですけれども、この路線を定着させて黒字化させればですね、倍にも3倍にも転売できそうですね、これね。ツイッタージャパンの解雇率 74% には正直驚きました。4人中3人いなくなっても全く業務に支障をきたさない
ごくつぶしどもであった、いう話ですね。これじゃ赤字になんねほうがおかしいべって、ツイッタージャパン、私があの会社の社長や人事なら元ツイッタージャパン社員は絶対に雇わない。ごくつぶし、マスク印のお墨付き、イーロンマスクが、保証します。こいつらごくつぶしですで、お墨付きがついたようなもんでしょこれってね。そいつらにはですね、首切られた元ツイッタージャパン社員にはようこそ現実社会へとしか言えないね。なんかあのマトリックスから目覚めたネオみたいな心境ですかね。気の毒だが、今までお前らが見ていた光景が虚構だったのだよ。嘘幻だったのだよ。カナダのポストミレニアル、トレンドなどを扱うチームが解体され、日本のツイッタートレンドは政治からアニメにシフトした、という記事を書いておりまして、これに多くの喜びの声が上がっておりました。もちろんあの海外のアニメファンなんですけどね。日本のツイッターは浄化された、これはもう完全勝利、これがもし本当なら今週最高のニュース、今週か今年最高じゃないのか、今週か。俺たちはイーロンマスクを全力で支持する。ほとんどの人は不自然さに気づいていた。政治よりアニメってことだよな。本来あるべき姿になったということ。日本以外の多くの国でもトレンドは不自然だった。アルゴリズムじゃなくて人間がトレンド決めてました。海外のアニメファンに大喜びされてしまってですね、ツイッタージャパンの邪悪がですね、全世界に知れちゃって大恥ずかしい。これ愚直ですよ。日本のツイッターが一番悪かったみたいなね、特に悪かったみたいなね、評判だし、クビになって、あのツイッタージャパン社員はですね、日本国民に謝罪と賠償を、お前らは日本と日本人に恥をかかしたのだから、謝罪と賠償を知るという感じですね。日本政府というか法務省はですね、先進国に足並みを揃え、ステマに高額罰金を課すなど厳しい法規制を検定を、ステマイコール優勝なのに、金もらってんのに広告と明示せず、公平な口コミや専門家の意見をよそって宣伝する行為と定義。これあのアマゾンにレビュー書き込むとかそういうのでしょうかね、金もらってね。ネットの話です。マスクのおかげで左翼系と韓国系のトレンドが一気に減ったし、とどめじゃないか。ステルスどころか番組中にあからさまにぶっこんでくるし、イコールキムチ鍋、普通に広告打てばいいじゃん。韓流終了のお知らせ韓流終了のお知らせ、韓国政府から金入ってこなくなってテレビ業界終わるんじゃね。テレビこれが今大人気、韓国コスメ大ピンチ昼帯とスッキリが打ち切りになるはずだわ。欧米はですね、15年前からすでにステマを規制しているそうです。台湾でも、サムスンモバイレ01ステマで3400万円の罰金、台湾っていう報道もありました。こちらはですね、サムスン社員とステマ会社が共謀し、ライバルの HTC 製品をネットで誹謗中傷しまくったというものです。これはあの商品レビューとか、使った感想とか嘘800を書き込んでいた必要にということらしいんですけど、これぞ論より大声嫌がらせ、喜怒哀楽よりも妬み恨みそねみひがみ、妬み恨みそねみひがみでさすがーとしか言えないな。今んとこはあのネットのみが対象と考えられているそうです。法務省では、ツイートすると20万円、ブログに書くと100万円っていうのがホリエモンの値段らしかったんですけど、まあ数年前ね、今はどうだか知りませんけど、値段変わったかな、ちょっとはな。タレントがブログで、まああの女性タレントがブログかなんかでツイッターとかで韓国コスメすごーいって、書くと高額罰金になるのかな胸熱だな。まああの騙される人が規制で減っといいですねそれよかあの影響大なのがテレビのステマっつうか、まああの堂々とぶっこんできますからね。
大人気タピオカ、韓国コスメ、白たい焼き、なんとかっつう韓国グループとかね、過去に流行したですね、タワゴッチとか、大した面白くもね、ヨン様とかも、ステマと思うんですけど、どうでしょうね。法務省さんは、テレビのステマこそ影響大だから、規制よろしくお願いいたします。というわけで、千田隆、松戸市議選に立候補いたしました。松戸市にお知り合いのいる方は、お声掛けください。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。